あのなんか GRS 構造をなんか用いた橋梁かな。てかそもそもあれかこの橋か橋梁っていうのは。なるほどね。あれ橋梁の下に人影があるんですけど作業着着てあれ知ってるみたいな。いや水野さんじゃないですか。そうなんですよ。なんでいるんですか。今日は橋の説明をしに。なるほど、はい、水野さんやったんや。私がしに来ました。水野さんはですね、あの僕のこの須郷健人の土木を知るシリーズのね再生リストがあるんですけど、それの一番最初の動画見たら分かるんですけど、僕にもう初回土木のもう基礎という基礎を僕に叩き込んでくれた方です。今日もう一回叩き込みに来ました。すぐボロ出そう、めっちゃバレそう。全然僕も勉強中なんですけど、よろしくお願いいたします。お願いします。そもそもこれって東急建設は関係あるんですか。そうですね、当社が施工に携わった橋でして。すごい会社人間みたいな感じ。ここの橋以外にも他に2箇所、はい、計3箇所この、技術を使った橋がございます。その技術っていうのが GRS GRS 一体橋梁と言います。 GRS 一体橋梁ですね。なるほど、皆さん、はい、あのググりながら見ていただければと思うんですけど、はい、GRS って何なの。 GRS っていうのが、まあ、土って一般的に弱いんですけども、土、はい、土ですね。でその土に補強材を加えて、はい、補強土にしたものを GRS って言います。なるほど。土になんかジオ的スタイルっていう、こうジオ的スタイルっていうんですけど、まあ、補強材をなんかこう、はい、入れて混ぜ込んでみたいな感じ。そう、混ぜ込むというよりもそこにこう打っていくっていうイメージですね。を使ったのが GRS と。はい。なるほど。じゃあその GRS 一体橋梁の一体っていうのは。っていうのが、まあ、橋桁と、ここでいくと橋桁と橋台の部分、足の部分ですね。橋桁と足の部分。はい。とこの背面に盛り土っていうのが。あるんですけど、その3つを橋桁、橋台、盛り土を一体にしたものを GRS 一体橋梁というふうに言います。ちょっと待ってくださいね、整理しますね。橋桁が、はい、このいわゆる橋がこうあるとしたら、はい、ここの上の部分ですよね、はい、こう支えがあっての上の部分、はい、橋桁が橋桁、はい、でここが橋台、橋台、はい、でその後ろの部分、この辺の部分、背面盛り土です。すごいですね、背面盛り土が全部一体化してるっていう構造。はい、そうですね。なるほど。それはなんか強みがあるんですか、一個にすると。そうです。本来は全部あの別々に構造になっていて分離しているんですけど、そうなると分離していたら、例えば津波が来たりとかするとその橋桁が落下してしまったりとか、なるほど、あと背面盛り土もあの土がこう沈下してしまったりとか、はいはいでするんですけど、そういう恐れが軽減される。そっか、確かに一般的な橋って見ると、はい、こことか、まあ、真ん中にもいっぱい橋あったりして、はい、全部バラバラの素材をガッチャンコして作ってるみたいなイメージですね。はい、なるほど。で強度が上がるってことですね。そうですね、強度も上がりますし、あとその例えばあの橋桁と橋台とか、まあ、橋脚の間に支承というものがあるんですけど、支承ですね、はい、それがあるとあのメンテナンスとかのやっぱり維持管理とかにもかかってくるので、はあ、まあ、そういう、なるほど、そうですね、費用とかもそこの維持管理のメンテナンスの費用とかも抑えられたりするので、そこら辺も、はい、軽減できます。確かにその辺で言うとそれこそ海に近いこういう場所だったらなんか錆びたりしてメンテナンスでみたいなのかかりそうですもんね。はい、これどんぐらいの期間でできるんですか。これは2年3ヶ月ぐらいの短い期間で、すごい、全長10キロぐらいあって、その中に3基あって、あ、そっか、これ複数あるんですもんね。はい、それに、まあ、地盤改良だったりとか、他のその、 あの川の切り回しとか言って、はい、元あった川をこう違う、はい、動きを変えるというか変えたりとか、そういう工事も含まれている中で、なるほど、2年、はい、あと瓦礫の撤去っていうのも入ってるので、そういうのも含めて2年3ヶ月ぐらいでやっているものになります。いや、単純に工事早いなっていうのももちろんなんですけど、はい、
しかも当時で言うともう他の復興作業も重なってるじゃないですか。 そうですね、はい、そんな中の2年3ヶ月そうですね、もう本当に、もう高校生が入学式に間に合うように、はい、わ、なるほど、っていうその地元の人の思いとかそういうのを叶えるっていう前のでもうみんなで一生懸命頑張って取り組んだものになります。なるほど、そうですね、三陸鉄道の復興のためにもっていう思いが、ね、確かにさっきも駅の中でいっぱいありましたし、はい、その一心でやってる。なるほど、いや素晴らしい、いつもありがとうございます本当に。あれ電車来るんじゃないですか。あら、2時間1本チャンス、2時間1本チャンス、タイミングがいいですね。僕さっきやったんですよ、2時間1本チャンス。手振っとこ、あ、ちょうどやった。おいでおいで電車ちゃん、さっきと同じ色かな。すごっ、超ラッキーやん。きたー、あ、色っち、あ、かわいい。すげえ、色っちでした。見れましたね。見れました。いや、なんか、なんだ、今まで見たことない色で嬉しいです。あんなんもあるんですね。超ラッキー、超ラッキーた。はい、ということで移動してきましたが、ここはここがハイペサワ橋梁というところなんですけど、先ほど あった橋梁 GRS 一体橋梁3基あるんですけど、その中の一つで、ここがですね、土木学会の田中賞という橋梁構造工学に関して優秀な業績をに関する賞ですね。それを取ったところになります。あ、それがここなんですね。はい、確かになんかさっき言ったところと比べるとなんか一体構造って言ってたじゃないですか、はい、っていうので言うとあそこの根元の部分、はい、なんか山と一体してる感じがこっちの方が分かりやすいですね。分かりやすいですね。確かにさっきと比べて長さがめちゃめちゃ長いと思うんですけど。そうですね、ここが一番長さがある橋になります。なるほど。いや、今日一日ずっと運良くて、そもそもこの岩手県来る前からずっと雨予報だったんですよ。で、撮影どうなるんだろうな、いやでもさすがに橋だし屋内で撮るとかじゃ考えれないなってなってたら、まずこの晴天、うん、めちゃくちゃ天気、そうなんですよ。で、電車2時間に1本しか撮れない画角で挑戦するやつなんですけど、まあそれも順調に撮れたし、しかもクラシックなタイプの電車が見れたっていうので、うん、多分こんだけ運良ければここ皆さんご存知の通り電車が通るので、ここでも電車通るんじゃないかなって思って今ずっと待機してるんですけど、時刻表を見たところ絶対行きません。あと1時間後ぐらい、あと1時間後ぐらいです。なので皆さんぜひここに来てね、ここでの電車は皆さんの足で見に来てくださればと思います。